スモール・スパニッシュ・ハウンドは、スペイン原産のセント・ハウンド犬種の一つである。別名は、サブエソ・エスパニョール・レブレロ、スパニッシュ・ヘアーハンティング・ハウンド。いつ頃作出されたかは不明である。山岳で狩りをするためのセント・ハウンド犬種である、ラージ・スパニッシュ・ハウンドをベースに、スタミナと狩猟能力を落とさずに軽量化、小型化してのウサギ狩りに適応させて作り出したのが、本種である。 主にのウサギを狩ることを専門として用いられた。嗅覚でウサギを捜索し、発見すると粘り強く追いかけ、疲れ果てたところで仕留めた。本種は、第一次世界大戦の戦火により壊滅的なダメージを受け、大半の犬が死亡し、絶滅寸前となった。第二次世界大戦火も何とか生き延びたが、二十世紀末の時点で、ほぼ絶滅の状態にあるとも言われた。 現在は、極めて希少化、あるいはすでに絶滅してしまっていると言われている。ラージスパニッシュハウンドよりもサイズが小さく、軽量で骨量が少ない。筋肉質の引き締まった体つきをしている。やはり足は、少し短く、足腰が丈夫で、スタミナが多い。ラージより走るのが速い。耳は長い垂れ耳、尾は、飾り気のない垂れを。コートは、 スムースコートで、毛色はレッドをベースとして、マズルや首にホワイトのパッチが入ったもの。体高はラージよりも低く、体重もかなり軽い。性格は主人に忠実で従順、勇敢。頑固で、狩猟本能が旺盛な猟犬気質も引き継いであるが、ラージに比べ幾分か扱いやすい性格に改良されている。有効性は普通で、状況判断力は高い。 しかししつけはやはり主人からしか受け付けない。運動量は多い。ありがとうございます。